皆さんこんにちは、レモタです。先日、この YouTube チャンネルのチャンネル登録者数が1万人を超えました。ということで、1万人記念として制作したイラストのメイキングを解説していきたいと思います。どんなことを考えながらどのように描いたのか、メイキングを止めながら結構細かく喋ろうと思っているので、厚塗りの塗り方やイラストのアイデアについて興味がある方の参考になったら嬉しいです。それでは楽しく見ていってください。改めまして、2026年3月に1万人を達成することができました。登録をしてくれた皆様、私の動画を見てくださっている皆様、本当にありがとうございます。YouTube は2024年の2月から投稿し始めたので、ちょうど2年くらいですね。2年で1万人達成することができました。本当に嬉しいです。登録者数が9000人を超えたぐらいから1万人達成したら記念のイラスト描いてそれを細かく解説した動画を YouTube で公開しようと決めていました。はじめはどんなデザインにしようか決めるところからスタートしています。記念になるイラストなので何か私の思いみたいなものをちょっと込められたらいいなと漠然と考えていました。YouTube は多くの人にお絵描きを通して自己成長を楽しんでほしいという思いでスタートして、主に最初はメイキングを投稿するところから始めました。徐々にお絵描きを楽しむ上での考え方や思考などについても何か発信していきたいなと思うようになっていきました。はじめはもちろん不安もたくさんあったんですけど、登録者数が1000人を超えて収益化もできて、今度は1万人を超えてといった感じで少しずつではあるんですけど、多くの人に私の動画が届いていることを実感しています。もちろんそれを目指して始めたわけなんですけど、いざ到達すると改めて私も YouTube を通して人の役に立てるんだなっていう可能性を感じました。で、この記念のイラストを描くにあたって、その自分が感じたことを何かに例えたいなと思って考えついたのが、森の中に光が差し込んでいる、または森の中で何かが光っているという構図でした。他にも森の中を走る構図とか、空を飛ぼうとしている構図なんかも考えたんですけど、自然を描きたかったのと、動きが少ないような穏やかなイラストを描いてみたかったっていうのがあったので、この森の中に光が差しているようなものを採用しました。女の子の手元に描かれているひまわりなんですけど、これは夏に咲く花ですよね。夏といえばひまわりと思う人も多いと思います。私はある程度大人になってからデジタルイラストだったり創作することに没頭するようになったんですけど、でその季節が夏だったんですよね。だからここではお絵描きイコールひまわりというように、お絵描きをひまわりに例えて表現しました。私も夏生まれだし夏好きだしっていうことで、思い入れのある季節を表現するためのひまわりっていう感じです。で、そのひまわりを持ち上げている女の子がいますよね。ひまわりが浮いていてちょっと幻想的な構図になっていると思うんですけど、この女の子は私のオリジナルキャラクターなんですね。金髪の女の子なんですけど、このように過去にもたくさん描いてきました。で、この女の子がひまわりを大切に持ち上げている、崇めているようなポーズをとっています。ひまわりはお絵描きを例えているので、つまり女の子が絵を描くことを大切にしているっていう様子を表現したいなと思ってこの構図にしました。と、こんな感じで構図についてはね、このように考えたんですけど、解釈は自由にしてもらって構いません。結構イラストに対する思いがしっかりあるように言ってますが、でも後付け感もあります。正直絵を描くにあたって私は視覚的な感覚が先行することが多いので、何が何でもひまわりじゃないとダメだっていう思いがあって描き始めたわけでもないので、そのように軽い感覚で描いていったっていうこともぜひ伝えておきたいなと思います。ちなみにこのラフを描くときに使ったブラシはこちらです。ガサガサしているペンですね。イラスト全体にガサガサ感を出したかったので、その雰囲気作りという意味でラフの段階からこれを使っていました。こういう粗さのあるペンってかすれるんですよね。G ペンなどと比べて引いたままの線がキャンバスに映るわけではないので、キャンバスに映らない部分から生まれる雑な雰囲気みたいなのを楽しみながら描いていきました。私は結構そういう描き方が好きです。
色は森を描くということだったので、背景は緑や赤緑色にするということ。そして中心はひまわりは黄色。で、女の子の髪も金髪ということで、黄色とか白で優しく光っている雰囲気にしようと思いました。頭でこういう色にしようと決めても、それを実際にキャンバスの上に描き出すのはやっぱり難しくて、色だけじゃなくて陰影も意識しないといけないのでね。なのでいつも試行錯誤しながらやっています。ある程度固有色をイメージした段階で陰影も考えていきました。まずは森を深い緑色にするために定山レイヤーで紺色を全体に塗りました。そして少女や地面の中心部分はその定山を消しゴムで消すことで明るくしていきました。ただ紺色で定山レイヤー塗ったんですけど、塗ってみてももう少し黄みや赤みが欲しいと感じたので、先ほど塗った定山レイヤーの紺色の上から茶色に塗ったオーバーレイレイヤーを付け足しました。影によく使う色って人それぞれ違うと思うんですけど、私はこのように書き込む厚塗りのような絵を描くときは茶色系を使うことが多いですね。一旦茶色の定山で塗ってそこから細かい色を調節していくっていうことが多いです。今回はね、紺色を一回塗ってからその後茶色重ねる感じで塗ったんですけど、最終的にはやっぱり茶色系に行き着くことが多いです。で、影を何色にするかによって絵の印象ってだいぶ変わりますよね。グレーだと無機質なイメージ、青みがあるとクールで冷たいイメージ、茶色系だと少し温かみが出るのかなと思ってます。で、私は温かみを出したいなっていうことが多いので、結果茶色になることが多いですね。私は発光感がすごく好きで表現することが多いです。今回ひまわりと少女を神聖なものに感じさせたかったので、周りの空気に明るい黄色の色をふんわりと付け足しました。いつもは柔らかブラシで描くことが多いんですけど、今回はあえてガサガサしたブラシで演出してみました。このイラストで一番時間をかけたのが周りの森の部分です。私にしてはしっかり細かいところまで描いたんですよ。いつもね、結構隅の方背景とかサボりがちなので、この時はね、しっかり描いてみようって意気込んで描きました。ちょっとここね、話しますね。で、この森はですね、基本はこの何らかの木ブラシっていうブラシで描きました。時々自分の手で描いたんですけど、ほとんどこのブラシを参考にしてます。このブラシを真似して手で描いたっていう感じです。こんな感じで1個分描いたら、それを一色に塗りつぶします。そして大きさや角度を変えたり反転させたりして描いていきました。描き方はそんな感じなんですけど、この森のレイヤーがね、どうなっているかっていうこともちょっと話していきたくて、結構複雑になっちゃったので、自分でも再確認していきたいなと思っているんですけど、まずこの森はですね、8枚のレイヤーからなっています。まず一番下は地面ですね。光に当たっている地面と影になっている地面、草の2色で塗っています。その上は森の木です。真ん中の光が当たっているところを囲うように深い青でぐちゃぐちゃに塗っています。その次は全体の影です。先ほど言った紺色の定山レイヤーですね。光が当たっている地面と少女以外の部分を塗ります。その上には全体の色味を調節するための茶色のオーバーレイレイヤーですね。温かみを足したくて茶色にしたよってところです。そしてその上には地面よりも暗い色で奥の木を描きます。この木は地面に近い部分の木です。真ん中の葉の色が明るくなっているのは光が当たっている部分ですね。そしたらその上には今描いた木の葉よりも彩度が高い深い青でノイズブラシでモヤモヤを描きます。そしたらその上にはさっきのモヤモヤよりも濃い色で周りの木を描きます。さっき描いた木の葉っぱたちよりも高い位置にあるものですね。で、最後は7枚目に重ねた葉っぱよりもさらに濃い色。ここでは真っ黒を使いました。一番濃い色で木の葉っぱを周りに描きます。これはさっきのよりもさらに上にある、このイラストを見ている私たちの視点に一番近い葉っぱです。こんな感じで8枚のレイヤーを使って描いていったんですけど、ここでめちゃめちゃ私がこだわったのが7枚目と8枚目の葉っぱのグラデーションです。それぞれのレイヤーをよく見ると単色ではなくて
2色でグラデーションになっていると思うんですね。これが超ポイント。どちらもキャンバスの外側に向かっていくにつれて明るい色にしていくんです。そうすると情報量が増えます。物理的に色が増えるので。で、この情報量を増やすっていうことをしたかったのがまず一つ。そしてもう一つ、特に8枚目ですね。一番絵を見る私たちに近い葉っぱたちですね。ここにグラデーションを使うとどう見えるかってことなんですけど、この森、イラストの中心からこの私たちの視点に近づいてくる、上に上がってくるに従って木が濃くなっているの気づいてくれてますか？これは逆光を表現しています。少女とひまわりのある中心部分が光っているので、私たちは葉っぱを挟んで反対側からそれを見ていますよね。なので手前から葉っぱを見ると葉っぱが暗く映りますよっていうことです。逆光っていうのと私たちが見る視点から近いものにコントラストを強くつけたかったっていうこともあるんですね。なのでもしかしたら用語的に言うと空気遠近法を使ってますっていうことなのかもしれないんですけど、とりあえず逆光とイラストにコントラストをつけるために一番手前にある葉っぱを真っ黒で塗ったんですよね。で、普通だったらここで終わるはずなんですよね。終わるっていうのはこの世に存在する一番濃い色って黒じゃないですか。で、黒より濃い色はないですよね。でもあえてその黒の周りに黒よりも明るい灰色でグラデーションを作るんです。これってその黒の先があることを感じさせる効果があると思うんですね。視野の外側があることを認識させるっていう言い方で伝わりますかね、これ。言語化って難しいですね。情報量を増やすことができるっていうことに加えて、その絵の縁で終わらせない、まだその先があるよっていうことを自然と想像させてくるような表現なのかなと思います。ちょっと現時点での私の分析です。私の考えです。っていう感じで、そういうことを考えて描きました。ここまででイラストの色や雰囲気などを決定することができたので、ラフを終了して書き込みに入っていきました。ここでは人物のシルエットを整えるところから始めました。レイヤーは気にせず、背景も人物もどちらも1枚のレイヤーを使って塗り込んでいっちゃってます。ここで情報量を増やしたいなと思ったので、人物の奥の森の中に水たまりのようなものを描きました。これネオンっぽく光っているように見えませんか？これはあえてそうしました。本来であれば暗いところにある水たまりは色も暗いじゃないですか。でも本来の色よりも彩度と明度を上げて描くと、このように光っているように見せることができます。で、また絵の意味の話なんですけど、この水たまりを描いた意味はなくてですね、なんか視覚的に水たまりみたいなものがあった方が見栄えがいいと思っただけです。でも結果的に何か不思議なことが起こる森の中にいるんじゃないかなとか、何か毒々しいものが迫ってきてるんじゃないかなというように捉えることもできて、ちょっと面白いなと思いました。人物の影は定山レイヤーで描きました。はじめは灰色で塗っていったんですけど、やっぱり灰色は無機質すぎて私の表現したい雰囲気とはちょっと違ったので、ここでもより温かみを出すことにしました。上から黄色に塗ったオーバーレイレイヤーを追加することで、灰色の影も鮮やかで明るくなりました。
手のシルエットの調整をしています。ちょっとあどけないような手の形になっていて、すごく愛らしくてお気に入りです。手を描くのが苦手って人多いと思うんですけど、皆さんはどのようにいつも描いていますか？私は可能であれば自分の手の写真を撮ってそれを見て描いています。これも自分の手を撮ってそれを参考にしながら描きました。でもね、正直ちょっとめんどくさいですね。写真を撮るのが大変なんですよね。だからもっと簡単な方法あったらね、ちょっと知りたいので、ぜひ教えてください。先ほど森の奥にある水たまりのようなものを追加したように、もっと視覚的な情報を増やしたいなと思い、何かカーペットのようなものを描くことを試みました。アイデアはいつもこれを描こうと直感で思いつくような、そんなかっこいいことが常ではなくて、このように探りながら良いアイデアを考えていきます。このカーペットのアイデアのように結構最終的にはやめるっていうことも多くあります。一発で良いアイデアを思いつけないことがほとんどだし、アイデアをまとめるのには時間もかかるし、結構必死にね、もがきながらアイデアを考えています。まあね、この泥臭い過程があるからこそ、ある日ポンとね、すごくいいアイデアが思いつくことがあるんだなぁと思ったりしますね。カーペットをやめたかと思えば、このように中心に向かって何かが流れ込んでいくみたいな表現も試しています。ここでもマーブル柄の何かを描くことでミステリアス感が出せないかなって考えてます。ここではコラージュっぽい表現をしてみたらどうだろうということで、少女の顔や手を切り取ってみています。周りに何か描いたり、切り取った部分の色を変えたりしてみています。
ここでは中心にいる少女の手首から切り取った手の小指を結んでみるっていうこともやってみました。この表現ね、すごくお気に入りなんですけど、やっぱり絵全体を見た時に情報量が多くなりすぎてしまうことに気づいたんですよね。それで結局やめちゃいました。これまでカーペットだったり流れる線だったりこの糸だったりね、いろいろ描いてはみたんですけど、結局このイラストの主役は少女とひまわりであって、それを際立たせるためには周りにあまりものを描かない方がいいんじゃないかなっていう風に判断して全部やめました。糸の表現はすごく好きで気に入っているので、ちょっと悔しい思いもあるんですけど、いつか違う絵でね、これ使って描こうと思います。ということで、本格的にこの構図、アイデアでいくぞと改めて描きたいものが固まったので、背景を細かく描き込んでいきます。ラフだった状態から描き込むのはかなり気合が必要ですね。特に背景は人物よりもつまらなく感じてしまうので雑になりがちなんですよね。だけど今回はせっかく記念になるものなんだし、1万人っていう節目だし、いつも以上に力を入れようということで、木の葉っぱを特に丁寧に描き込んでいきました。葉っぱの量が多くて果てしなかったんですけど、ある意味単調な作業の繰り返しだと割り切って頑張りました。皆さんはどのくらい背景描き込んでますか？人物がメインなイラストではやっぱり背景は人物よりも力を抜いて描く人が多いんじゃないかなって勝手に思ってるんですけど、結構ね背景までしっかり描く方いるじゃないですか。すっごい綺麗に描くんですよね。小物とか背景とかすごく尊敬しますね。私も頑張ろうって思いますね。ここでちょっと裏話をしますね。チャンネル登録者数1万人達成の記念に描いたこの絵なんですけど、実は1年前から描き始めていました。これが証拠です。はい。チャンネル登録者数が1万人に到達したのはつい最近なんですよね。この2026年の3月中。で、見てください。この進捗ポストの日付。2025年の3月。公開までに1年かかりました。これは書くのに時間がかかったわけではなくて、1万人超えるまでの時間が長かったです。はい。というのも、去年のね、この時期にもうすでに登録者数は9000人ぐらい達していたと思うんですよ。その時期から1万人に到達したら何かしたいなっていうのを考え始めてたんですよね。で、それで記念イラストを描いて解説する動画を作ろうと決めて描き始めていたんです。なんならちょっと焦ってて、YouTube 始めて1年くらいで9000人いったんですよね。なので1年で9000人いったら1万人なんてもうすぐ達しちゃうじゃんみたいな、早くしないと次のタイミング逃しちゃうなと思って焦って書いてました。そしたら、4月5月と時が経ってもあれまだみたいななんかね、すぐいけると思ってた自分が恥ずかしいんですけど、その後はね、あらかじめイラストは完成させといて、到達したらその時に公開すればいいやと開き直りました。要はね、YouTube の伸びにはムラがありますよっていうことをね、学びましたね。というね、皆さんにはどうでもいいお話なんですけど、私がね、ただ話したかったので、聞いてくれてありがとうございます。最後に上の方に柔らかブラシでほわっとした柔らかい光を追加しました。少女の空から光が差している様子を描いています。そして最後、草の色をもう少し明るく、黄身を持たせた色に変えて完成です。はい、こんな感じで私が描いたチャンネル登録者数1万人記念のイラストのメイキングを解説してみました。いかがだったでしょうか？この動画を見て他にも解説しているメイキング見たいよと思ってくれた皆さんにこちらの動画をおすすめしちゃっていいですか？こちらも自然に囲まれた私のオリジナルキャラクターを描いています。使用したペンも紹介しているのでぜひ見てみてください。他にも私はお絵描きを楽しむ過程で感じたことや考えたことを発信していて、深い思考やメンタルヘルス、自然などに関心があります。毎月動画を2本投稿しています。チャンネル登録者数が1万人に到達できたので、次は2万人ですね。ぜひいろんな考えを深めながら引き続きお絵描きを楽しんでいきましょう。そしてちょっとしたお知らせというかご報告なんですけど、この度レモタの個人のウェブサイトが公開されています。これまでの作品の掲載はもちろんブログでの発信もスタートしています。
ブログの内容は YouTube と重なることが多くなるとは思うんですけど、今後は YouTube よりも深い内容なんかも発信していけたらいいなと思っています。YouTube もブログも新しいイラストの作品もまずは X で一番に公開しているので、ぜひフォローしてお待ちください。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。